大好きな横綱白鵬関の引退が発表されました。数々の大記録を打ち立てましたが、さまざまな意見の分かる横綱だと思う武田さんとは横綱白鵬とはどんな存在でしたか。白鵬さんは俺取材行ってとあのインタビューさせてもらって一緒に相撲も取らせてもらって本当に技術の素晴らしさを感じたんだろう。白鵬さんと相撲した時回しをこうやって取りに行こうと思ったら触ることもできなかったよ。こうやって深くこう構えられてガッてこうやって手出されたら回しが見えないんだよね。お腹もあってで腕があって入ってったらやられるし入っていかないと手先で何にもされできずにこういって動かされちゃうからボンってやられたらあの筋力で遊ばれちゃうし入ることもできないここにいたらやられるっていうんで結局何もできなくてで一歩踏み出した時にその出した足をポンって払われてコロンって一回転したんだよ。で後から聞いたら武井さん相撲でね組み合っちゃうと僕たち絶対に負けないんでそれで倒してもただ力が強いだけでしょって。だから僕は武井さんを中に入れずに回しが遠い状態で回し取るだけでも立ち合いからこれだけ技術が必要になってっていうのを分かってもらった上で足先の技術だけで1回転させたんですよって言われてうげーってなってじゃあその後回し取ってみてくださいって言って回しを取って押してみてくださいって全然押せないのよ。だけどじゃあ今力すごい入れてますよねでも僕それを殺せる場所にいるんですって言って武井さんがいくら力入れても力が逃げるような体勢で僕今持たせてるんでその回し持ってるこの右手の場所を指2本分内側にしてくださいって言うわけよ。そしたら僕のその向こうにするポジションが消えるんで簡単に押せますからで今行きますよっつってじゃあ内側に2本入れてくださいっつってずらしてちょっと引いてくださいっつってそれで押してみてって言ったら簡単に押せんの。僕今本当に抵抗しようとしてるけどだから相撲ってこういうことなんですってどんなに力があっても押せない場所にいたら押せないしだけどどんなに力で負けてても押せる場所はあるんですっていうわけよ。だからそれを僕は相撲という競技の中でモンゴル相撲とかの技術も入れてアスリートとして相撲を科学できちんとした物理的な現象としてここを押せばどんな重い選手も動くっていうことでここを崩せば投げれるんだということを相撲で培ってきたのでこれからは僕が横綱として培ってきたものをより強い力士が育つために世の中に残していくのが仕事だと思ってるんでこれから日本に残って親方頑張りますっていうふうにおっしゃってたんですごいなと思ったよ。だから叩かれたねってすごく勝ち上げのことだったりとかいろいろ言われたりしたこともあったしなんか休みが多いね、だから彼はだから力士なんだけどで横綱なんだけど日本にもともと残っていたその相撲の文化もう怪我してでも土俵上がれとでそれで勝ちきれなくなったらもう引退だっていうところを美しいとこう素敵だっていう感じる横綱道相撲道みたいなものにアスリートとしての考え方をやっぱりすごく入れた人だと思うんだよね。しっかりと体を怪我したら治すべき、ベストコンディションで土俵に上がるべき、潔さとかそういったものよりも強い自分でいることって戦える体でいることっていうのを多分重視したから休んだんだろうし、だから休んだ後また全勝して優勝したりするわけさ。それをなんか他の力士は怪我しても上がってるんだからファンの人のためにとか見に来てくれる人のため谷松さんのために上がってるんだからそれは間違ってるっていう横心の言い分もわかるし、うん、相撲ファンの言い分もわかるし、だけど彼には彼の人生があるからそこにこうアスリート的な目線を入れて相撲の中でより勝ち星をたくさん重ねてっていう結果が日本人が誰も達成したことのない勝ち星の数優勝の数につながった力士だと思うんだよね。だから確かに相撲という道に入ったんだから強に行っては強に従えっていう人は批判するだろうし、だけどどんなものもさよりでも彼がこの10年間いなかったらさ本当に寂しい相撲界だったなと思うよね。白鵬がいなかったらと思うと朝青龍がいなくなった後白鵬がいなかったら本当に強い横綱一人もいなかったしね、うん、ずっと勝ち続けられる横綱一人もいなかったでしょ、うん、だから白鵬さんがこの10年いなかったらって考えると相撲の盛り上がりはもっと下がってたかもしれないと思うしさ、うん、まあいなかったいなかったでね他の人が頑張って盛り上げただろうと思うけど、でも彼の功績はやっぱりすごい大きいものだったし白鵬を倒すっていうことで日本人が頑張ったとも思うから、
俺は全然そういう白鵬時代があったっていう風にしっかり認めていいと思うし、うん、それをこう体のケアとかいろんな面で倒しきれなかった日本の伝統的な相撲が負けたっていう時代だと受け止めなければ、多分日本の相撲はこの先ね外国人力士に席巻されるだろうしと思ってるけどね。だから俺は彼の、功績は素晴らしいなって思います。はい、学びたいです。いろんなことを彼の相撲を通して手に入れた知識をもっといろんな人が学ぶべきだなと思います。すごいよ、本当にびっくりするよ。回し本当に1センチずらしただけで動かないものが動くのよ。それを俺マジで体感してるから、実際に白鵬さんと組み合って、今回しをこっちに引っ張ってますけどこっちに動かしてみてください、そしたら簡単に崩れますからとか、それだけでガラッて変わるから選曲が。それをひたすらやってるわけ。こう持ち合ってやった時持つところを変える、体の位置を変える、胸を当てる場所を変える、高さを変える、足の位置を1センチ前にする2センチ前にするって全然変わるっていうわけよ。それをひたすら相手がこう来たらこう、相手がこう来たらこう、こう来たらこうってずっと上回るように優位なところにいるように進めて、相手がミスをしたらそこで投げる、寄り切るとかってことをしてるんだって。だから勝てるんですって言ってた。だから僕より筋力強い人も僕より怪力な人も力士もたくさんいるけど、僕が負けないのはそういうところなんですっていうね。確かにあの勝ち上げ強烈すぎてね、あれは攻撃じゃないかって取られちゃうからね、それはいろいろ賛否ありましたけど、それ以上の本当に素晴らしい理屈を学ぶべきだなと思いました。